ゆるき、元気、たまき、霊感太郎とのたまきのズバッと時事ネタトークです。こんにちは。はい、今日のお題は、じゃん。続きですね、昨日かおとといの。はい。2022年参院選、各政党の党首、どんな人の続きで、各政党の党首を妖怪に例えると、妖怪カードで占ってみたいと思います。はい、基本的に1日に2本動画アップしてます。個人鑑定の申し込み方法、動画概要欄に書いてあって、このツイッターのアカウントで、空いてる時が書いてます。占いなんで申し込みください。で、お知らせその1、たまきの占い付き結婚相談所サービス、ズバコンっていうのをブライダルパートナーズさんと一緒にやっております。ぜひぜひ。で、その2、心に本格占い館でたまきの占いのデジタルコンテンツが楽しめますので、独特の世界観を楽しんでね。さて、昨日、タロットカードで、昨日、おととい、これアップして、いつアップするかわかんないけど、7日、6日に、そのカードでどんな人かっていうのをカードで占って、今日7日に公開して、今日これ占って何日にアップするかちょっとわかんないけど、とにかくカードでまずどんな人か投資占って、妖怪カードはちょっと危険なのが多いからやめとくかって言ったけど、やっぱりやろうかなと思って、気が変わって。だと、なんかさ、ちょっと強烈なのが多いんだよ。優しい妖怪もいるんだけどね、いろいろ。うん。でさ、伝説なのはあれよ。ゆり子さんよ。小池ゆり子さんが、妖怪に例えるとどんな人って言ったらさ、朝千ヶ原の鬼ババって出たの。どこだっけ？いた。これよ。自分の娘を間違えて食っちゃったかな。あのね、金銭の欲に負けて、みたいな話よ。欲に目がくらむなよ、みたいな。やつになったね、うん。はい。ということで、ちょっとね、人を殺しちゃう妖怪とかもいましてですね。結構これ危険度が高いカードなんですね、妖怪カード、本当に。なんか、滑稽、凶悪、ね、醜悪などなど、多彩な性格や姿を形をした、日本の妖怪だし、みたいな、こんなカードがあってね。はい、ちょっと、使う用途あんまりないでしょ。あんまりないんだけどね。政治家を占うのには、ちょっと楽しめるみたい。だからエンタメとして楽しんでね、なんてカードを出すんだ、本当に失礼なみたいなことがあったら、申し訳ないんですけれども、エンタメとして楽しんでいただけると幸いです。この時点で、ちょっと私楽しめなさそうって思ったら、引き返して。うん、はい。じゃあ、岸田さんから行くよ。自民党岸田さん。何が出るかな？何が出るかな？誰と誰が同じカードとかもね。岸田さん妖怪カードで占ったことあるっけ？ないっけ？じゃあ、靴つら。可愛らしいのが出たよ。これはね、人の目はどこにあるかわからぬもの。疑いを向けられるような行いは慎むよ、気をつけようっていうやつ。靴つらっていうのはね、靴が化けた妖怪と冠が化けた妖怪で、靴は瓜を盗んで、冠はスモモを盗むとされてるんだって。だからこのカードのメッセージとしては、何一つ悪事を働いてないのに疑いをかけられたことありませんか？ね、人間は神じゃないので、人の本質などを早々見抜けるはずもなく、目に見えたことだけで物事を判断してしまう。これから気をつけるべきなのはただただ一つ。売り畑で靴を履き返したりね、なんかそういう疑いを受けやすい行為をしないようにするっていうことだって。だから、ね、岸田さんへの妖怪、まあ、靴つらね、疑いをかけられるようなことはしないで正々堂々と行きなさいよって言ってます。なるほどね。自民最近そうね、いいカードばっかりね、やっぱりね。何も悪いことはしてないんだから、正々堂々と。で、疑いをかけられるような、なんか、おかげでこそこそやってんじゃないだろうか、みたいなのは、そういう行動は避けて、正々堂々と生きなさい、みたいな感じ。はい。立憲民主、泉さん。自民がね、最近めちゃめちゃいいんですよね、出るカードがね。4回連続良かったね。立憲民主、泉さん。妖怪カードはもう全部厳しめなカードだから、今の自民のなんかめっちゃ優しいカードで。はい。泉さん、どんなカードが出るか。あ、なに？アモレウナグ。天女様みたいなよ。天女様よ。
アモデウナム、メッセージとしては、誘惑は人生の至るところにあるもの。常に冷静な心を持ち、己を見失わないようにしましょう。アモデウナムは、鹿児島県に伝わる、奄美大島に伝わる天女さんなんだって。なんかね、この天女が水浴びをしている間に、美しい姿に心を奪われた男が、羽衣を隠してしまったため、天に帰れなくなっちゃったみたいな。そういう話。メッセージとしてはね、なんか魅力的なものとかね、豊かなね、金品とか豪華な食事とか美しい人とか、そういう魅力的なものが目の前に現れたら誰でも目がくらみ、心が傾いちゃうんだけど、でも待ってね、それはあなたに本当に有益なものなのって、うん、一歩足を進めたその先は奈落の底。そんな状況を避けるためには誘惑に負けぬことです。冷静な心で物事に対処してね、だって。アモーレウナグ。はい。公明党の山口さん。あ、泉さんは、誘惑が目の前に現れても負けるな、みたいな。タロットカードで言うと悪魔みたいなね、注意点でしたね。はい。公明党の山口さん。今のところ強烈なのは、まだ二人だけど出てない。公明山口さん。ちなみにね、幸福実現党はザ宗教だからやめるって言っといて、まあよく考えたら公明党もそうなんだけど、そうだね、まあでも自民と一緒だからセットだからいいやみたいな、なんかそんな感じで、うん、やっちゃってます。山口さん、妖怪カードに例えると、おー、なんか通り悪魔、怖い怖い感じが出ちゃった。通り悪魔、心が乱れればそこには悪いものが、ね、入り込む隙ができます。些細なことで取り乱さず落ち着いた心を持つよう努力しましょう。だって通り悪魔ね、通り物、通り魔とも呼ばれてるやつですね。夕方とか夜になると出るやつです。心の隙間が生まれると取り憑かれる、取り憑いてくるやつです。通り悪魔、日々シャバで暮らしておりましたら、悲しみもう喜びもね、いろいろありますね。腹が立つことも悲しむこともございましょう。でも些細なことで心が乱れると、そこには悪いもの、例えば通り悪魔が入り込む隙間が生まれます。通り悪魔に取り憑かれたら、もはや己を律することができません。そうならぬよう、何事が起こってもね、凛としてというか、こうシャンとしていられるよう、常日頃から己の心を制御するため、制御するための訓練、修行を積んでおいてね。だって、通り悪魔山口さん。心の隙を見せるな。続いて、維新の松井さん。この辺から維新とか、令和社民が今のところ、悪いカードが出がちな気がするので、ちょっとドキドキするよ。維新松井さん。妖怪カード。よいしょ。落ちたね。落ちたカードがこれなんだな。落ちたカードにしようかな。気になるもんね。せーの。じゃん。おったー！古戦場の日。古戦場の日ね。古戦場の日っていうのは、多くの人が死んだ戦場に数多く現れるものなんだって。人と人とが争うことほど虚しいことはありません。慈しみ合うことを忘れずに平和な関係を築いていきましょう。ね、歴史の中には必ず戦があって、人は本来より戦を繰り返してきました。どのような大義名分があろうとも、そこでは多くの血が流され、多くの命が失われたのでございます。で、そのようにして果てた人々の魂は無念の思いを抱えたまま、ね、鬼の日って何て読むんだ、ごめんね、読めなくて、になって、毎夜古戦場に漂うのみ。ということでね、国と国との戦いから、身近な人との戦い、争いまで、ね、争いが絶えない世の中ではありますが、所詮争いは恨みや悲しみしか生み出さないのです。そろそろ人と争うことの愚かさに気づきませんか？だって、争うのをやめようって言ってます。松井さん、古戦場の日。争いをやめてがメッセージですね。はい。父さんとお C さん。前なんかの動画でさ、そろそろね、Cさん何十年もやってるから、若い人に変わろうみたいな、そういうのってならないのかねって、なんか晩ご飯の時に話したら、夫が、
うん、共産党だからって一言でスパンってこう言われて終わった。そうだねって、うん、だから共産党なんだねって言って終わった。七っぽいよね、そういうところがね、スパンって。私がむにゃむにゃ言ってることをスパンって。はい、Cさん。Cさん何のカードが出るか。通り悪魔。はい、公明党と同じですね。はい。ということで、公明党の山口さんをご覧ください。同じです。全く同じカードは、はしょるね。説明は通り悪魔。心の隙を見せちゃダメよ。心の隙を見せると、通り悪魔に取り憑かれるよ、みたいなやつですね。はい。で、国民民主の玉木さん。はい。玉木雄一郎さん。チュン。ほ。くだぎつね。くだぎつね。くだぎつねは長野県を中心とした地域に伝わる付き物。竹筒に入るような小さな狐の姿をしている。家に着くんだけど疲れているよりは飼ってるという表現が使われるんだって。なるほどね。くだぎつねは他の家から金銭や物品を集めてくるので飼うと裕福になるんだって。へえ。ということでメッセージとしては、金は一生懸命に働いたものの手元にやってくるもの、自らの努力なくして富は得られませんっていうメッセージね。労せず、労じゃない、頑張らずに、頑張ることなしで富を得る、それはね、不労所得みたいなことよ。それは昔も今も変わらぬ人々の望みでありましょう。人ならざる者の力を借りれば、その不動所得っていうか、なんだ、宝くじが当たるとかね。まあそういう類だろうね。人ならざる者の力を借りれば、その望みは叶うやもしれないです。使い手の意のままに金品を集め、富をもたらす、くだぎつねなどというものもいるとか。しかし、安易にそのような者の力を借りてはなりません。怪しき者など、波の人間に操れはしないのです。手を出せば、いつか必ず、我が身に災いが訪れましょう。やはり富を得たいのなら、自らの努力あるのみ。ね、濡れてで泡など望まぬ方が身のためです。なるほどね。なるほど。一生懸命働いて富を得てね、みたいな感じ。ああ、なんだろうね、俺。ゆりこさんとのこと言ってる？なんだろうね、くだぎつね。働いて富を、みたいな意味ですね。はい。こう楽して儲けようみたいなのを考えちゃダメよっていうやつですね。はい。じゃあ、令和の山本さん。まだ令和なんだけど、今、パッとホワイトボードに目をやったら、賛成党がまた4人いっぱいいるなと思って。4人、まあ、毎回今日も4人やるか、うん。令和の山本さん。はい。はい、山本さん。このポック、可愛いの出たじゃない。コロポックル。これはね、アイヌの伝説に登場する小人。吹きの下に住む住人。アイヌはね、アイヌじゃない、コロポックルはね、コアイヌの人々に対して友好的で、獲物とかを分けてくれたんだって。でも、アイヌの人々が、なんか、無理やりに、この姿を見たいからって無理やり服を脱がせちゃったんだって。そしたらもう来なくなっちゃったんだって。ね、アイヌみんな長生きするなぁと呪いの言葉を残して立ち去っていってしまった。なるほどね。はい。メッセージとしては、親しい関係の相手なら何をしても許してもらえる、そんな風に安心してしまっていませんか？友人、親、子供、夫、妻を怒らせてしまった、そんな風に嘆いていませんか？そんな時には少々我が身を振り返る必要があるやもしれません。人とはね、人間って親しくなればなるほど遠慮もなくなる。まあ、それはしょうがないんだけど、それがね、度を超えてしまってはいけないよ。親しさに甘えているうちに、過ちを繰り返し、お相手の堪忍袋の方が切れた。そんなことになったら、もう、修復も困難というもの。親しき中にも礼儀あり。ね。大切な方を失う前に、そんな言葉の意味を考え直してみては、みたいな、はい。コロポックル。山本さんには、親しき中にも礼儀ありですね。はい。さて、社民の福島さん。待って、卵を事務所に投げ入れられてみたいなのは、福島さんじゃないか。
辻元さんか。いろいろその辺がごちゃごちゃし、辻元さんでね、なんか、ツイッターで話題になってたね。事務所のベランダに卵が投げ入れられた、みたいな。でもそれ結構上の階だからどうやって入れんの?みたいな話題になってたけど。よいしょ。そう、生卵がね、くしゃーんって。まあ、それね、本当だったらダメだね。よいしょ。社民福島さん。はい。何が出るかな?おー。アイスの里の牛鬼に、ね、ロシアとか中国とか占うとね、ちょいちょい出るやつ。これはね、牛鬼自体は悪くないんだよ。牛鬼自体は悪くないんだけど、詫びの一つもない殿様がね、悪くてね、牛鬼は怒って、怒りで、狂信兵みたいになっちゃったみたいな、そういう話よ。うん。ね。メッセージとしては、過ちを犯したらすぐに謝罪をする。それこそが人としての礼儀なのです。だって、ね、人として大切なことは何でしょう。例えば、過ちを犯した時に素直にそれを認めて詫びること、ね、周りの人を大切にすること、人をいたわる気持ちを持つこと、それらはすべて誠意や思いやりといった言葉で表されるもの、ね、どれも決して忘れてはいけませんよ。ね、どっかの殿様はこう誤って矢でね撃ってしまったこの牛鬼に謝罪もせぬままでいたら、やがてはこの牛鬼に滅ぼされることになったということで、謝罪とか正義を忘れない、正義じゃない、なんだ、誠意を忘れるなっていうことですね。牛鬼、謝罪と誠意を忘れるな。社民福島さん、はい。はい。NHK 立花さん。NHK をぶっ壊す。はい。立花さん。立花さん、妖怪で見てないっけ?見てないか。何出るかなぁ。あー、岩名坊主、無用な殺生はするな、みたいなやつなの、これ。もう、これはね、覚えてんだよ、岩名坊主は。もう、強烈なので。岩名坊主、どんな小さな生き物でも命を持っているもの、無益な摂取を行わぬよう、心がけましょう。っていう、ね。まあ、虫とか、まあね、豚、牛、鳥、魚、もうそういうのを食べて生きるのは自然の断りなのでしょうがないんだけど、むやみな摂取をするのみたい。そう、立花さん、無益な摂取、まあ言葉、いやあ、そうだね。人命をそんな何かするみたいなのは縁遠いと思う。全くないと思うんだけど。ないと思うっていうか、あっちゃいけないんだけど。ないよね。うん。ええー、これ言葉でどうにかするみたいなことなんだろうね。岩名坊主がここで出るんだ。はい。続いて参政党神谷さん。参政党4人いるからね。まださ、これ、昨日のタロットカードで占ったやつを公開する前なので、参政党の当主は誰なのかとか、誰占ったらいいのか教えてっていう、のに対する回答を読む前に占っちゃってるので、すいません、食い違いがあったら。まだ昨日のタロットカードの、この当主はどんな人は公開してないんだ。この時点で。はい。神谷さん。うん。陰陽の星。いいね。囲碁の星。平和ですね。趣味や道楽でも一生懸命に打ち込めば何か素晴らしい機会が訪れるもの。囲碁の星っていうのがいるんだって。だからここでメッセージとしてはなんかね、時間が過ぎるのを忘れるほどに熱中する何かを持つといいよってね、かつては囲碁の星と出会い腕を磨くことができた者もいたとか。道楽でも遊びでも熱心に取り組めばきっと何か新しい世界が開けてくるものです。囲碁の星。まあ、何かに一生懸命取り組んでね、楽しんでね、みたいな意味ですね。はい、松田さん。参政党松田さん。昨日参政党の武田先生が良くなかったので、ちょっとドキドキしてんだけど。松田さん。はい、賛成、松田さん。ことふるぬし。まあ、これも、うん、平和なカードだね。ことふるぬしは、超昔よ。
室町時代とかなんかね、結構昔のなんか何かのこう物語の中に出てくるやつ。この国には素晴らしい伝統や文化、芸術があります。時代の彼方に消えてしまわぬようしっかり受け継いでいきましょう。時の移ろいの中で様々なものが生まれ繁栄し、やがて廃れて忘れられていく。それは世の摂理です。しかし忘れてはならないものもあります。先人たちが作り出した文学、絵画、音楽、ね、いいものを受け継ぎ伝えていくことこそ、このね、この後の世を生きる者たちの務めと肝に銘じておいてね。だって、だから伝統文化を受け継いでね、だって。ことふるし。日本の伝統文化、日本の古き良きものをこう、受け継いでって言ってます。はい。続いて三世と吉野さん。今んとこ全く同じのが出たのは、こう、ね、山口さんと C さんだけどね。結構被らないもんだね。こんなにいたら、もっと被るかなって、いっぱい被るかなって思ってたんだけど。意外と被んない。ヨシリン。ヨシリンって人で会ってます。吉野さん。あって言ったら、公明山口さん、共産 C さんと同じ。心の隙を見せちゃダメよ。っていうね、通り悪魔が出ました。はい。通り悪魔については、公明と山口さんのところの動画を見てね。戻って、最初の方。被ってるから説明ははしょるわ。武田先生、武田さん。武田さんがタロットで悪魔が出たんですよ。そうなんですよ。他の三人は、ね。他の三人は、むしろ注意点に悪魔が出たでしょ。悪魔に気をつけてって言って、最後に武田先生に悪魔が出て、ってなったんだけど。そうね。だから今、何が出るかなってちょっとビビっている。よいしょ。武田先生。よいしょ。武田さん、賛成の。はぁ、怖いですね。読むのは難しいんだよ。怖い。怖いはね、絵本百物語っていうのの中に登場するんだって。血走った目を見開き、舌を伸ばそうとうどん屋の屋台に手を伸ばしている姿で描かれてる。生きているうちに他人の食べ物を奪って食べてしまう。みたいなね、なんかそういうのを表現しているんだって。メッセージとしては、無分別で自己中心的妄想や、執着にとらわれれば仏様にも見放されます。人としての思慮分別を持ち、己を律することが大事です。ああ、でもな、昨日のタロットカードとなんか一貫してるね。なん武田先生あんまりあれなのかな、なんか、欲望とか何かにとらわれてんのかね。恐ろしいことがあったとき、何かに困っているとき、願いを叶えたいときはね、神仏に頼りますね。うん。でもご用心を。仏様だってね、こうすべてを受け入れることはできないですよ。わがままができぬもの、ね、分別のつかぬもの、己の欲望によってのみ、動くもの、これらはすべて仏の教えに背く姿。そのようなものは仏様にさえ忌み嫌われてしまうのでございます。そんな妖怪、怖いのようにならぬよう、己のありさまを振り返ってみることも時には必要です。妄想執着。執着とか自己中心に気をつけてね、だって。昨日の悪魔のカードと一貫してるね。欲望みたいな。自己中や執着。執着に気をつけてね。はい。で、続いて幸福実現党はやめておこう。で、日本第一党桜井さん。はい。日本第一桜井さん。お、札返し。メッセージとしては、欲に目がくらみ、よからぬことに手を出してはいませんか？おっと。我が身に災いがね、災難が降りかかるような話に乗せられるよう用心しましょう。だって、世の中にはうまい話が多い。ね、高額の報酬を得られるとか、大きな見返りがあるとか、甘い言葉に思わずぐらりとしまってはいませんか？桜井さん。ぐらりと何かに今してないかみたいなね。まだ言ってなくても。しかしながらね、その甘い言葉に釣られて悪事に手を貸すようなことなどあれば、痛い目に遭うのは他でもないあなた自身。悪いお金はね、こう身につかないっていう言葉もあります。
こう目の前の欲に目をくらませて、幽霊の求めるままに札を剥がし、哀れな末路をたどった夫婦のように後で泣きを見るようなことのない横用心をだって。はい。ということで、桜井さん、札返しでしたね。欲に目をくらませないでね、みたいな。え、桜井さんそんな人じゃないよって言うかもしれないけど、災難が降りかかるような、うまい話に乗るな、みたいなことですよ。うまい話に乗るな。はい。です。続いて、国盛。神道国盛の本間さん。ただ、本間さんの顔が分かっていない私。一人だけ。国盛の本間さん。国盛もね、今んとこずっといいカードが出てんだよね。本当に。もうなんか連日あれね、女性天皇と女系天皇の話と、秋篠宮家だ、旧皇族、皇族だね、の復帰をとかな、もうそういうのはもうずっと、ツイッタートレンド入りしてるから、もうすごいなんか、詳しくもなるよね、本当に。うん、この塔はこうなんだな、みたいな。はい。国盛本間さん。テッソね。これはね、テッソ自体の説明がむちゃくちゃ長いので、ちょっと端折って、メッセージとしては、約束を守るっていうことが初歩的な決まり事。安易に約束を破れば大切なものを失ってしまうかもしれません。ね、その事柄の大小問わず、人と約束を交わすっていうことはね、よくありますよね。で、ね、白河天皇に約束を破られたことを恨んだ、雷号、読めない。アジャリ、雷号アジャリは、鉄の牙を持つネズミ、これと化して、その恨みを晴らしたんだって。ね、心しておかなければなりません。約束をね、守れない人は何か大切なものを失いますよ。それはね、信頼や信用のようなものかもしれないし、またはお金とかね、物品などの目に見えるものかもしれない。ひょっとしたら友人とか家族のような最も手放したくない存在かもしれない。だから約束を守ってねって言ってます。国盛本間さん、テッソ。あ、でもなんか本当は被らないね。カードが。本間さん、約束守ってねだって、メッセージとして。はい。続いて、最後。日本改革か、未だに。ごめん、分かってなくて。靴沢さん。靴沢さんを、今、落ちたカードがあったので、袖にする。ペロンって落ちたカード。なんだこれは、カツラ男。カツラ男。はあ、これ初めて見たわ。なるほどね。月に住んでる妖怪だって。へえ、日本の伝承では絶世の美男子であるとされてるんだって。そうなんだ。へえ、なるほどね。月に住む美男子。そんなにいいカード出た。すごいね、カツラ男。人は限られた一生を生きるもの、一瞬一瞬を無駄にせず有意義な日々を過ごしましょうっていうメッセージ。歳月、人を待たずっていう言葉がありますね。残念ながら人と一緒というものはさほど長くはないです。その短い人生の中でなさねばならぬことはたくさんございます。ね、月見をするのはね、こう満月の夜だけでも十分。他の日々はただただ縁側で漠然と月を眺めるのではなく、有意義に過ごしませんか？さもなくば月に住むカツラ男に手招きされ、限られた人生あっという間に過ぎちゃうよ、みたいな。有意義に時間を使ってね、って言ってます。カツラ男、これ初めて出たわ。はい、ということで、出揃った。通り悪魔がね、三人に被っただけで、他は何にも被んなかった。もっと被るかなって思ったから、被んなかったから、時間が結構かかりましたけれども、おさらいをしますと、はい、岸田さん、靴面、もっと堂々としなさい。うん、ね、堂々としてていいよ。疑われるような行動はしないようにね。立憲泉さん、読めない。自分の字が読めない。アモレウテル、テ、なんとかぐ。誘惑に気をつけて、公明の、公明山口さんと共産 C さんと、賛成の吉野さんが同じカードでした。うん、通り悪魔。心の隙間を見せると、通り悪魔にこう、つけいられるので、気をつけてねっていう通り悪魔。維新の松井さん。
古戦場の日、争いはやめて、喧嘩はやめてですね、はい。国民民主党玉木さん、くだぎつね、働いて富を得て、うん、働かず楽して、楽しようみたいなのは考えないでね。で、令和の山本さん、コロポックだ。親しき中にも礼儀ありです。礼儀とかね。そういうの忘れると友達いなくなるよとか。はい。社民の福島さん、牛尾に謝罪と誠意。間違ったらちゃんと謝罪と誠意を持ちなさいみたいな。NHK の立花さんはね、イワナ坊主、これ無用な殺生をするなみたいな。我々の知らないところで何か起きてんのかな、なんだろうな。参政党の神谷さん、囲碁の姓。これは何かこうね、熱中することがあるといいよみたいな。で、松田さん、古都古主。伝統とか文化を継承してね。で、武田さん、怖い。自己中心とか執着に気をつけてね、みたいな。これ一貫してんだよ、武田さんが。昨日のタロットで悪魔が出たしね。で、日本第一桜井氏、札返し、うまい話に乗っちゃダメよ。国森本間さん、テスト。約束は守ってね。日本改革と靴沢さん、カツラ男。時間を有意義に使うのだ。っていうメッセージで、それぞれ。いかがだったでしょうか。ピリッとするよね。妖怪カード。はい。では、じゃんけんいきましょう。玉置、じゃんけん、じゃんけん、ぽい。グーなので、パーの人の勝ちだよ。じゃあね、バイバイ、ありがとうございます。